じゃあまずはい、じゃあお疲れ様です。いいとこにおっとさすがイタリアナポリ育ちありがとうございます。煙よし、もう終わっちゃう感じですね。はい、どうも、はい、ありがとうございます。お疲れ様です。そうします。だいぶ焼けてると思います。すごい向こうが。おお、いいやつ。割りチンしたからね。こんな感じの平地だったんです。軽く生っぽいぐらいで何それこれ何エイリアンみたい出ました。エイリアンキャンプでそう大人が
日ぐらい残りますよ。へいし